はい、こんにちは、まやちゃんねる前原です。今日はこちらとこちらですね。宇宙戦隊キューレンジャーデラックスキューザウェポンとデラックスキュータマセット01です。はい、宇宙戦隊キューレンジャーの武器だね、うん、なんとこちら、今回9人なので最初から、はい、球団変形です。なんとすごいよね、うん、かつそんな武器があったでしょうか。そうだ、素晴らしい。そして、キュータマが別売りで販売されておりましたキュータマセット01ですね、うん、カニキュータマと縦キュータマ、でこちら側には望遠鏡キュータマがついております。はい、はい、じゃあ早速開けていきましょう。うん、よいしょよいしょ、取り出すよ、よいしょ。まずこちらのパーツ A ですね。はい、でこれがパーツ B でパーツ C です。うん、3つのパーツに分かれておりますね、うん、これを組み合わせることで球団変形できるわけだ。はあ、で、それぞれちょっとかっこいいよね、うん、あ、ラメ入ってる。そう、もうキラキラしてんだよ、うん、超かっこいいよ。でゴールドとかね、赤とかあってね、いい感じでございますね、うん、はい、こちらが望遠鏡球玉ですね、はい、で番号は20ですね。じゃあこれスライドしてマーク合わせてもらえますか。はい、はい、こんな感じ、望遠鏡の形になりますね。はい、続いてこちらキュータマセット01のカニキュータマですね。はい、番号は21です。うん、じゃあ回してみましょう。はい、あー、カニになった。うん、続いてこちらが縦キュータマですね。はい、番号は24です。じゃあこれも回してください。はい、できた。おー、縦だ。うん、真ん中に星のマークがある。そうだね。はい、それでは各パーツをまずくっつけていきましょう。パーツ A、B、C を普通にくっつけましょうね。うん、これ A を上に、はい、これがモード1の9ソード、9ソードになりますね。はい、はい、シシレッドが使う武器になりますね。うん、結構大きいよね。長い、今までの戦隊の武器の中で結構大きい方じゃないかなと思いますけどね。うん、じゃあこの状態で電源をオンにしてみましょう。はい、お願いします。光ってた。モード1の9ソードになってますので、これでトリガー引いてみてください。はい、あー、いいね。なるほど。はあ、そしてこの部分に球玉がセットできますので、ここに望遠鏡球玉をまずセットしてみましょう。はい、お、これ必殺技、うん、でトリガー引くと発動。ここも光ってましたね。うん、はい、でトリガーを長押しするとモード変形になるんですけど、はい、キュータマがセットされてる時はモードは変わらないみたいです。うん、なので一旦キュータマを外しましょう。うん、はい、この暗いボタンを押すと抜ける。OK。次はモード2の9スピアにしましょうか。はい、9スピア、まずこの真ん中部分を取って、でこっちも外す。はい、でここにパーツ1をセット。はい、で、この部分、これを出す。ほう、これで9スピアになりますね。うん、じゃあ長押ししてください。あ、9スピアって言ったね。うん、じゃあこの状態でストリガー引いてもらっていい？はい、うん、じゃあこれでまた球玉セットしてみましょう。望遠鏡、これで音声変わるのか。変わってんね。次は9クローですね。はい、でこれを外します。そしたらこれもします。そうだね。で今度これ逆になります。こうね、うん、こっちになります。そしたらパーツ B を前にセットしますね。はい、でこの羽の部分を下に下ろします。これで9クローの完成ですね。うん、じゃあ長押ししてください。9クロー、じゃあこれでトリガー引いてもらいます。はい、ああ、なるほどね。しっかりてるね。そう。で、トリガーなんですけど、これね、2つ上下両方ともついてます。うん、で、上押すとね、下もへっこむので、両方とも同じ効果がね、うん、ありますんで。ということは？で、これ持つときこう持つんだよ。こう。こんな感じ。あ、じゃあ、球玉セットしてみましょう。はい。すごいね。うん、全部音声変わんだね。そうだね。大したもんだわ。うん、次はモード4ですね。うん、9クロスボウ。これはすごい簡単です。はい、ここから、この羽をですね、倒すだけ。これで OK。で、完成。トリガーを長押し。これでトリガー引いてください。あ、こんな感じだね。うん、キュータマをセットしましょう。はい。
面白い。おお。なるほどね。次は旧アックスです。これをまず引き抜いて、で上にはめるだけですね。はい。そのまま。これが旧アックス。じゃあまた長押してモードチェンジ。旧アックス。はい。旧アックス。で斬撃。強そう、うん、じゃあまた9玉をセットしてみましょう。はい、望遠鏡。なるほどね、うん、あ、またまた鳴るのこれ。そうなんだ。次はモード6ですね。旧シックル。これを外してこれ、そう、パーツ A を上にセットします。これだってる、うん、で、一番上をくるっと回転。これで旧シックルですね、うん、ではモードチェンジ。旧シックル。お、旧シックル。で、トリガー引いて、ブブブブって言ったね。ブブッ。じゃあ9玉セットしてみましょう。はい、望遠鏡。よし。なるほどね。これもいい音だね。次は旧レイピアですね。パーツ A を外してこれ裏返します。はい、そしてここの棒を出すと、これで旧レイピアですね。はい、じゃあ流します。はい、旧レイピア。はい、旧レイピア。で打撃音、ちょちょちょって、これつくが、ちょちょちょって、うん、あ、こんな感じか。あ、そうそう、そんな感じ、そんな感じ。じゃあまた旧玉をセットしてみましょう。ボウエンキョウ。寒だわね、やるかな。次がモード8。これがね、ちょっと一番残念かな、うん、急ショットでございます。はい、このまま、このまんま。パーツ C そのまんまですね。はい、はい、で、トリガー。あー、でも音がなんか一番いいかも、うん、これちゃんと光ってるしね、うん、ブラスターだね、うん、では、9玉をセットしてみましょう。はい、ボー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 エイキョー。なんかあんまりこうショットの感じしなかったけどね、うん、じゃあ次が最後ですね。旧スラッシャーです。これまた反対側にして、はい、パーツ A を下にセットしてください。こうで、トリガー長押し。旧スラッシャー。旧スラッシャーで、あー、これこうやって使うんだよね、こう、うん、こんな感じね。あ、じゃあ9玉お願いします。はい、ドドンドドドドボーボー望遠鏡、えんえんえんきょう、望遠鏡。なんてそりゃ。はい、では9連音のこの胸の部分に望遠鏡9玉をセットしてみました。これでちょっと一回音声を鳴らして、秘密のマークを見てみましょう。はい、おお、すごいね。なんか丸の中に星がいくつも入ってましたね。あ、こうやって見た時だね。あ、望遠鏡見た時か、うん、なるほど。ちょっと一瞬ドラゴンボールかと思ったけど。あ、では次はカニキュータもセットしてあります。はい、はい、あー、これはハサミだね、カニの。ジョキン、ジョキン。はい、続いて縦9玉をセットしてあります。お願いします。はい、これなんだろう。縦で、あの、相手の攻撃を防いでる。あ、そういう絵だった、うん、なるほどね。はい、続いて星座ブラスターに望遠鏡9玉をセットしてください。はい、望遠鏡9玉。変身。
最後なんか言わなかったね、望遠鏡って。ああそうだね、言わなかったね、うん、なるほどね、人じゃないからね。召喚、はい、これも操作できんの？じゃあおー、できるんだ。できた。できた。なるほどね。うん、それドッキング。はい。で、もう操作。うん。これ一緒だよね。もうここ色が変わった。あ、そっか。うん。なるほど、うん、では特殊攻撃、はい、なるほど、これはこれで合ってるかも、うん、いいね、うん、かっこいい。じゃあ下手だ、はい、カニ9玉、いいな、音が、うん、いい感じ。ないね、カニって。あ、そうだね、うん、召喚、カニ、あ、シャキンって言った。うん、ハサミ音、なるほどね、うん、それドッキング、また色が赤になってる、今度は。あ、なってた？あ、なってるね、うん、なるほどね。では特殊攻撃、おー、借金、借金が必殺、なるほど、うん、最後が縦9玉、はい、縦はどうなる？変身、これもなかったね、うん、召喚、ではドッキング、そうさ、はい、なるほどね、これも青か、うん、では特殊攻撃、必殺、はい、では対決していきましょうか、はい、パパがデラックス星座ブラスターで、僕がデラックス9座ウェポンで対決だ。おー、音が同じ、うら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 ちょっと
まだ生きてる。何？バカな。じゃあ特殊攻撃。よし。同じキューレンジャーなのに。はい、ということで今回は宇宙戦隊キューレンジャーのデラックスキューザウェポンとデラックスキュータマセット01でした。はい、ということで今日の動画が面白かったなとか楽しかったなと思った方はぜひ高評価、チャンネル登録、コメントいただけると大変嬉しいですね。ちなみにですね、この動画はキューレンジャー放送の前の日に撮ってますので、まだ我々どんな内容か知らずに今、寸劇などやっておりますので、はい、この次、これ以降の動画は、キューレンジャーを見た後の動画になると思いますので、はい、いろいろ内容分かってるかと思います。はい、はい、ということで今回は以上でございます。バイバーイ。